今こちらは渋谷の西口から恵比寿の方向に来たエリアなんですけれども、今こちら区の掲示板を見てたらですね、の山手線と乗り越えをですね、この JR の線路を乗り越えがこの跨線橋があるんですけれども、人が通る跨線橋、これ下道跨線人道橋という名前なんですね。初めて知りました。こちら架け替え工事するそうです。準備工事が2022年3月まで、で説明会を経て2022年度から27年度まで架け替えの工事が行われるというそうです。で工事中このスロープが使えないので、ベビーカー自転車などは遠回りをしてくれと、スタンドガードというのが恵比寿寄りにあるのでそちらが使ってくれという、こういう掲示を見ましたので、なるほどなと、ちょっと行ってみたいと思います。今猿ヶ丘橋に来ています。山手線のちょうど今目の前通ってますけれども、減速してますね。この橋も歴史のある古い橋なので架け替えの話が上がってますね。で先ほどの跨線道の方に行ってみたいと思います。さあそれで今遠くに見えているんですけど、遠くに先ほどの町の掲示板で区からのお知らせであった架け替えが予定されている人道橋、跨線道ですね、こちらが近づいてまいりました。かつてそれこそ東急東横線の地上部分がなくなるっていう、その時期にはあの橋の上から東横線が最後の列車が去っていくシーンなどがですね、確か NHK の番組で取り上げられてた記憶があります。まあ、随分古い橋だなという印象は持っていたので、まあ、一旦解体するというのも分からなくはないですね。あそこしているうちに近づいてまいりました。四面堂ですかね。四面堂は確か杉並かなんかにある環状7号か8号のアンダーパスですね。こちらが跨線道ですね。まあ、今までもそんなに強く意識せずに普通に使ってた橋ではあるんですけれども、当たり前のように使ってた橋ですね。それであの橋の上から多くの人がね、電車が行き交うシーンなどを眺めるというところで親しみのある場所でしたが、山手線ですね。はい、こちらが跨線道ですね。テレビドラマのロケでも使われてましたよね、ここね。まあ昔から、昔というか結構長いこと親しみのある橋ですけれども、できて随分長いこと経ったということで、改めて架け替えをすると、ついてはスロープが使えなくなるそうですね。這い上がってきました。あ、なんか結構多く人がいますね。はい、改めて、まあ、ここ交通量がね多いんで電車を見るにはいいスポットですよね。あ、反対側から来ましたかね。山手線が来ました。ちょうどですね、この減速どこから始まるかが気になるので、はい、どうも。こっちと反対側見てた方がいいですね。やっぱり猿ヶ丘橋のあたりからも減速してますね。なるほど、それは随分早い段階から減速するんですね。よくわかりました。ちょっと足を当たってみましょう。再びこちらは東側のスロープを今降りております。ちょうど明治通りが、この右側が明治通りですね。で左側が代官山の方になって、ちょうどこの上のところにですね、ここに東横線が昔
かかっていたという、そういうロケーションに来ております。東横線ももう地上を走らなくなって10年ぐらい経とうとしてます。今年は9年目ですかね。2013年に近く下げましたんでね、いや随分と早いものです。渋谷ブリッジのこの辺りも地上の歩行者の通路を工事してますね。整備中でしょうか。はい、ということでこちらの古戦橋、今まで多くの人を列車をですね見守ってきた古戦橋はですね、古戦道が架け替えになるということでちょっと、ね、やってまいりました。この辺まで来ると結構いい散歩になります。この渋谷ブリッジ、昔の東急東横線の線路の跡に立ってある建物ですね。あの壁には当時の東横線の走っていた時の絵ですかね、あの掲げられていたりしますけれども、まあ、この通りこの周辺もですね改良工事がなされていると、まあ、ちょうどいい散歩がてかに来るにはいい場所かなと思うので、もしご興味ございましたらぜひ訪れていただくとよろしいんじゃないでしょうか。ここはなるほどね、歩道は向こう側に行くということですね。はい、こんな感じでございます。はい、ということで今回2022年2月6日時点の首丹道古戦人道橋、渋谷と恵比寿の間にある歩道橋ですね、こちらの模様をお届けしてまいりました。この橋に思い出のある方も多いんじゃないでしょうか。はい、今回もお楽しみいただければ幸いでございます。また次以降の動画でもどうぞよろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。